りしたら外国人と見る配給8話見ていきましょう。ぜひとも皆さん、グッドボタン、チャンネル登録ボタンよろしくお願いいたします。それでは行きましょう。レッツゴー。おおおおお、止めに来た。一気当選ヤンキー。ヤンキー確定である。確定である、知らんけどヤンキーっぽいけど、もしかして、しかもイケメンだけど。俺より小さい。おお、あてめえ今なんつってこら。あー、よかった、ちゃんとヤンキーだ、ちゃんとヤンキーだ。身長何センチですか。いやいや、聞くなよ。159だ。おお、150センチだ。おお、なんだ。高校のムカつき相手、初めて人を見下ろしました。これ喧嘩売ってるやろ。見下ろしてねえだろ。喧嘩売ってるわ、アホだ。おお、野さん。おお、龍。野屋さん。西野屋。じゃ、西野屋、野屋さんね。そういえば、はい、初めてだったな。2年の西野屋だ。チャンス。ああ、お前ら1年か。さっきのサーブのやつ、そこのでかくて目つきの悪い方。 お前どこ中だ。北川第一です。マジか、強豪じゃねえか。道理であのサーブが。え、いいやつじゃん。俺中学の時当たって2対1で負けたぞ。え、めっちゃいいやつやん。サーブすげえ。相変わらずうるさい。すごいな、なんか物を持ってるから。どこの中学の。悪いやつかと思ったわ。千鳥山だ。強豪じゃないですか。千鳥山、鳥多いな。監督の復帰を聞いて。いや、俺がカラスノに来たのは、おう、女子の制服が好みだったからだ。すごく。ああ、アホだ。もちろん、アホだ。女子自体も期待を裏切らなかった。それに何つっても男子が学ランだからだ。ああ、俺そうか、最近学ラン。学ランに憧れてた。ないとこあるもんな。グレーじゃなく黒な。わかるわ。学ランいいんだよな。女子の制服可愛いし。うん、それはわかる。近い、迷わず決めたね。ああ、あなたに会いに来ました。あなたに会いに来ました。相変わらず嵐のようだな。あの子に行けるんだね、そういう風に。でもプレーはびっくりするくらい。くそ、受ける。静か。で、ああ、戻ってますか。顔叩かれてる。え、めっちゃ俺こいつ好きやわ。好き好き好き、めっちゃ好き。あの根性。え、待て、もう一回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 。根性嵐のこと聞かせろ。朝日さんは戻ってますか。朝日さん、朝日さん、あのオープニングに出てる人はな、右の方の。あの根性なし。太田。先輩をそんな風に言うんじゃねえ。お、さすが。根性なしや、根性なしだ。先輩はちゃんとね。朝日さんが戻んないな、俺も戻んねえ。おお。これなんかありそうっすね。何かありそうっすね。だいぶ熱いやつ来たな。野屋。俺の仕事はただひたすら繋ぐこと。はい。空はスパイカーたちの領域で。から2年かな。俺はそこで戦えないけど。2年の3年を敬えってことやな。繋げば。田中先輩が2年やる。多分きっとエースが決めてくれる。おお。壁に跳ね返されたボールも今度こそ繋いでみせるから。ザ守護神だね。だからもう一回、先輩、もう一回トスを呼んでくれ。体つきすげえな。エースめっちゃ大事なキャラじゃないですか。超大事やん。エースと呼ばれる人、すげえ。一気に二人出てくる。リベロですよね、守備専門の。おお、リベロな。西野屋だ。西野屋。リベロだって思う。ちっちゃいからか。いや、レシーブが上手いから。おお、それは嬉しい。レシーブが上手いからやれるポジションでしょ。それは嬉しいわ。ですよね。お前、よく分かってんじゃねえか。小さいからちょっと変なため口。西野屋さんのこと守護神って言ってましたし。おお。なんだそれ。これは嬉しい。俺大好きです。大好きです。彼大好きです。本当に言ってた。そんなかっこいい名前で呼んだってな。俺はそんな簡単にはな。戻るだろ。大三め。絶対戻るだろ。まだレシーブ下手くそで、バレーボールで一番大事なとこなのに。おお。だから教えてください、西野屋先輩。先輩。おお。おお。おお。これは完全に田中先輩2号っすね。お前2号だな、分かってんな。分かってんな、転がし方。あいつ怒ってやる。あっ、練習プラスプラス先輩だからな。でも部活に戻るわけじゃないからな。単純や。お前に教えてやるだけだからな。いやいや、十分だよ。それなんだよ。それなんで欲しいな。で、そこからのな、一緒にやることによってもう結果もう取り込まれてんだよ、部員に。さっと言って、スッと言ってポン。おお、うん、おおおお、サッと。ダメだ、本能で動く系のやつは何言ってんのかさっぱりわからん。いやいや、お前が言うかっていう。俺なんとなくわかりましたけど。いや、でも感覚お前も見て学ぶのね。お前が説明する時もバッとかグワッとかだよ。周りはさっぱりわかんねえから。まあでも、まあ大事だよ、そういうのも。確か特殊なポジションだよね。完璧なフォームを見せてくれてるわけだから、リベロ。
リベロ守備専門の選手です。ありがたい説明です。スパイクなどの攻撃は禁じられていて、防衛にいる選手と入れ替わって常に守備を固めます。禁止なんだ。まさにカラスノの守護神か。誰でも動いていいわけじゃないんだ。へー、あいつが戻ってきてくれると本当頼もしいです。あの小さい体で存在感がすごく大きい。もうなんか締まり出てるもんね。西野屋がいると安心感が違うんです。で影山くんが入ってね。にしても西野屋全然なまってないな。謹慎中も特訓してたらしいっすよ。で、おったのなんで。ママさんチームに混じったりして。なんでおったの。日向みたいだな。あ、それはいいんだって言われてたけど。西野屋先輩、掃除嫌いなの、うん、さっき言ってた朝日さんって誰ですか。おーっと、おーっと、そんなを出すな。ぶっこんだ。カラスノのエースだ。おー、後輩が聞いてくれるからな。ちゃんとエースがいるんだ。おー、いいね。何ポカンとしてんだよ。俺、エースになりたいんです。おーっと、エース、おーっと、おおおおお、これ時代くんなんじゃね。いいなお前。違うのだよな。かっこいいからやりてんだよな。うーわ、余計好きになったわ。俺絶対地雷かと思ったわ。今のエースより断然頼もしいじゃねえか。けどなんか裏ありそうだね。これ憧れといえばエースか。あの今のよりっていうさ、でも憧れてるわけでしょ多分。もうかっこいいもんな。朝日さんに対してセッターとかリベロはパッと見地味だもんな。おーけどよ、試合中会場が一番ワッと盛り上がるのは、スーパーレシーブが出た時だぜ。高さ勝負のバレーボールでリベロはちっちゃい選手が生き残る数少ないポジションなのかもしれない、うん、そう、身長関係ないんだね。けど俺はこの身長だからリベロやってるわけじゃねえ。たとえ身長が2メートルあったって俺はリベロをやる。おお、スパイクが打てなくてもブロックができなくてもボールが床に落ちさえしなければ、うん、バレーボールは負けない。うわ、確かにね。そんでそれが一番できるのは、うん、リベロだ。いや、めっちゃかっこよくない。かっこいい。だよね、だよね。はっきり言うんじゃねえよ。多分俺も同じこと言ってるだもん。2本増えた、増えた、増えた。レシーブは下手くそだけどよ、なんかあんだろ。おとり、おとり、おとり、それは違うんだよ。おとり、なんでそんな自信なさげに。それは前回のエースとか守護神とかと比べてなんかパッとしないっていうか、呼び方なんて関係ねえだろ。でもお前のおとりのおかげで誰かのスパイクが決まるなら、まあ確かにね、お前のポジションだっておとりって名前がなんか響きが悪いんだよね。こういう風に言ってくれると嬉しいけど、うんうんって言ってる。最強のおとりがいるんだよな、うん、もうデコイっていう名前にしたらせめてかっこよく、俺はデコイとせきっと決まるようになる。ああ、そうだね、決まるな。武田先生の言ってた化学変化で俺たちはきっと変われる気がする。うんうん、いい方に変わるといいけどな。いや、すでになんかいい感じだね。そうそう、弱気やめろよ。でも朝日先輩がいるからどうなるかってことだよね。しつこいかもしれませんが一瞬あれそう。お願いします、未経験者の僕では情けないですが、どういうあれが来るのか。おー、来た来た来た。あの子の可能性は素晴らしい。どうか彼らに指導お願いします。おい、これほんとね、分かんなかったというか、オープニングをごめんなさい、今のタイミングで見たんですよ。7話終わってからオープニングを見て、で彼が活躍すんのみたいな、お店の人みたいなさ、ちょっとびっくりした。なんか若干だから朝日先輩もこの人もメンバーにいるんだ、あ、この人が朝日先輩ねみたいな、若干バレになったんだよね。だからそれが通常なんだけど、ちょっとね、あみたいな感じになりました。オープニングはまあよう考えればネタバレ祭りだからね、普通に考えて。はい、うかいくん、うかいくん、しつこいな先生。おお、はい、それだけが取り柄です。なんか言われてもコーチなんかやんねえよ。それで試合引っ張っていたのかな。前回のやったのは俺のじいさんであって、俺は人に教えるからじゃねえっつってんだろ。あ、じいさんはその先生戻ってくるかもってやつか。あんたが欲しいのは技術指導者もだろうけど、何より名将鵜飼の名前だな。あ、正直それもあります。鵜飼監督が退かれてからだんだん他校とは疎遠になって、今年穴埋めで入った僕なんかではじいさん、彼のおじいちゃん取り付けられないんです。はぁ、名称の名前があればそんな状況も変わるかもってが、お願いします。あのね、日本の米はうまいんだよ。もう宮城米っていうのか、宮城米、宮城米だろうな、よっぽど。日本の米はうめえぞマジで。今俺ブラジルに来たわけだけど、本当にねうまいんだわ。もうね、やっぱ食べ比べるんだけど、日本の米はもう世界一だね。お母さんはもうずっとね、生まれもブラジルで、まあ、そこから日本に行って、で俺はまあ、 あの日本に長いこといてて感じなんだけど、お母さんはだからザ・生粋のブラジル人。まあ俺もそうなんだけど、日本歴長いから、だから俺の意見っていうのはある意味ちょっと偏っちゃうわけだ、うん、まあ俺はあんま偏らないようにしてるけど、でも偏るのはわかるでしょ。でもお母さんも認める、マジで日本の米は世界一、これ間違いない。もうみんな誇っ
った方がいいよ。日本の米はやべえぞ、本当にうまい。何も味付けせずに食べれるっていうのが本当にねいいんだよね。まあまあ逆にブラジルって結構味付けするんですよ、なんかニンニクとかで、だからパワー出るんですよ米だけでも。日本の米にそれやるとやばいよ、より味が乗るんだよ。邪魔する味がないからストレートにその味付けが乗るから、もう飛ぶほどうまいぞ、マジでうまいぞ。とにかく日本の米は世界一やで。宮城米送ってくれや、送ってくれや、お願いします。断る。お願いします、皆さん送ってください。あんたが本気なのは分かったけど、俺はクソめんどくさい高校生のおもりなんかごめんだ。おもりまた改めてきます。おーいいねー、だからやんな、諦めない、無駄なんだよな、しつこくてすみません。おーいえー、あの子らの試合を見てもらえたらいいですね、その理由も分かってもらえると思うんです。お願いしますっていうね。本当に何度来たって俺は絶対に諦めろ、諦めろ、もう行くしかねえんだよ。中しつこくてごめんねだよ。お、何を考えている。よし、何今のよしは何。おーすごい、朝日先輩、話よし決めたわけだ。戻ってきてくれよ朝日。おー、イケメンな感じだね。西野屋も謹慎が解けて戻ってくるんだ。優しそう。そうか、謹慎よかった。何したんだ。西野屋が後ろにいてくれれば心強いもんな。お前だってそうだよ。 お前がトスを呼ぶだけでみんな心強く思ってるよ。気持ちは嬉しいけど、俺が戻ってもまたみんなの足を引っ張っちまう。え、聞いてくれ。また悔しいけど1年にすごいセッターが入ってきた。それに最強のおとりもいるんだ。おとり、もうお前にばっかり負担。それだってんの、名前はおとりって。新しい戦力に加えて西野屋とお前が戻ってくれば、ネーミングがすごい、なんか落ちた強豪なんかじゃなくなる。チームが変わりつつある今こそ大黒柱のエースが必要。おお、新野指導、お前の番。おお、いいタイミングで。なんで戻らないんだ、何があったんだ。それ謹慎と関係あるのかな。お前がエース見たいって言い出したんだろ。あーあー、3年の教室なんて怖くて。待てよ朝日。そうなんですよ、そうなんですよ、これね本当にね、あのまた止めてごめんね。3年の教室って怖くない。俺ね今でも覚えてる、なんか1年中学が変なんだよ、マジで変なんだよ。高校もそうなんだけど、中学入った時にそこで学年の違いの怖さって知るんだよね。なんかねオーラが違うんだよね。2年の教室の方に階段上がるのが怖い。3年なんて魔界だよ。あれだよ、ハンターハンターの闘技場のここからは年内といけませんよっていうモヤモヤした感じがあってみたいな、ひそかがこうツワってこうやってる感じ、あんな感じで可愛い姉ちゃんがいるんだよ。可愛い姉ちゃんがいるんだけど、そこにはひそかがいるんだよ。クソがーみたいな、これちょっときついなみたいな、戻ろうって言って。マジ何なんだろうねこれ。日本の学校あるあるなのかなこれ。なんかね2年3年のところ上がるのバチクソ怖えんだよな。3年とかシャレにならんもんな。何なんだろうな。おお、あれお前ら何してんの。おお、はいはい、進路指導じゃねえか。あら、これ池田っぽいな。よしよし、この先生いいな。きっと、あ違うか、きっと何かが変わる。合宿どっか抑えれたってことかな。この前入った日向と影山。おおー、1年か。朝日さん癖はなさそうなんだけどね、さっと戻りそうなんだけど、でもなんで戻らないんだろう。けど優しそうな、でかいね。この人がカラスノのエース。それとツッキーがいたら身長でかいでかいで、でかいでかいで、頑張れよ。いい感じだよね。頑張れよ。一緒に頑張らないんですか。おお、それそれそれ。俺頑張れよって。エースになりたいから、本物のエース生で見たいです。アズマネ先生待ってるってば。わあ、やかましいね。どっか行けお前。俺はエースじゃないよ。ああ行っちゃった。どう見ても話しとるやろお前。先生待たせとけ。怪我とかですか。いや、それそれ。そういうのじゃないんだ。試合でやらかしたの。あいつが。バレエを嫌いになっちゃったかもしれないのが問題なんだ。嫌いになった。あんなに大きくてエースって呼ばれてるのに、なんで。ねえ、朝日はカラスノで一番でかかったし、パワーもあって、いやかっこいいね、サマになってんね。難しい場面でも難しいボールでも決めてくれた。だからみんなあいつをエースだと認めて信頼して、はいはい、でも潰されたんですか。潰された。ある試合で朝日のスパイクは徹底的にブロックに止められてさ、あいつ人一倍責任を感じちゃう性格だから。あらら、優しいがゆえのな。なんか真面目そうだもんな。なんだよ、それで嫌いになっちゃうもんなのかな。他にもまあいろいろあったんだろう。いろいろって。知らねえけど、まだバレーが嫌いになったとは決まってない。守護神の関係もあるもんな。何があったんだろうね。まあ嫌いになることはないと思うけど。ガンダームって言った今。ね、ごめん、わからんわからんわからん。わからん、今ガンダームって言った。ちょ、わからんわ、なんで。ローリングガンダーム。あ、ローリングサンダーね。ローリングガンダーム。なんか来そうなんじゃない、ガンダムがどっかから。ナイスレシーブ。ローリングガンダム。回転レシーブじゃねえか。
で叫んだんですか。何今の。影山これね、これ本当恥ずかしいんだけどね、彼と俺同じことやってたわ。ドッジボール、俺ドッジボールめっちゃ強いのよ。マジで強いのよ。なんか小学校の時にそのサッカー部やら何部やらでクラブもあるんだよ。クラブとサッカー部とかそういうのは別、部活とクラブは別で、クラブで俺そのいたのよ。あれにね、もう名前忘れた。今名前が。でそのクラブでめっちゃ俺強かった。ドッジボールね、ドッジボールめっちゃ強かったので、やる相手いないからもう先生とやってたんだよ。先生とで先生がめっちゃ強いから先生とやり合ってたんだけど、その時に自分の頭の中でなんか技名を叫んでんだよね。恥ずかしいんだけどマジで。当時スクライドがやってたからさ、スクライドっていうね、もうなんかあの男のバイブルみたいなやつがあるんだよ。もう男くせえのがさあるんだよ。でその中のなんか撃滅のファーストブリッドようなのを頭の中で考えながらんってやったりとかで、そのカズマくんって言うんだけど、カズマくんはぐるぐる回ってパンチすんのよ。でこっちもぐるぐる、ちょっと今ぐるぐるはせんけど、ぐるっと回ってんーにゃんみたいなこうやるんだけどね、あのぐるっと回る分どっか行くんだよねボールが。でもね、あの意外とね、なんか自分の中で叫んでうらーってやると結構パワー出るよ。先生も俺倒してたもん。マジ強い先生なんだけど、結構ねあのいいっすよ。だから彼の気持ちはわかる。なんで俺好きなんだろうなって思ったら、そういうとこなんだろうね。ガンダームではなかったけど、はい。ナイスレシーブ。ただの回転レシーブじゃねえか。田中先輩がおもろいんだよな。何今の。影山月島山口、まとめて説教してやる。まとめて説教。座れ、はい、俺の目線より下に、はい、目線より下。自分で自分をディスってるやないかい。ちょっと聞いて。身長低いからな。うん、みんなそうだよね、こうなるから。今年もやるんだよね、ゴールデンウィーク合宿。おー、ゴールデンウィーク合宿、はい、まだまだ練習が足りないですから。うわー、ね、ゴールデンウィーク最終日なんだけど。ゴールデンウィーク合宿とか、俺多分俺それ言われたら俺めっちゃ発狂してるわ。ゴールデンウィークとかさ、夏休みとかってアニメやってるじゃん。スラムダンクとか毎朝見てたからさ、それ学校に行けって言われたら発狂だよね。おーいみたいな。ごめんね、あの部活やってる人からしてみたらもう本当にね、そこでもう強化するぞっていう感覚なんでしょうけど、本当ごめんなさいよ。僕もアニメ大好きで、アニメが朝からやってるから、それ終わってからならいいよ、終わってからなら全然行くんだけど、大体学校関連って朝からじゃないですか。めんどくせえなとか思いながら、体は動いてねえよみたいな、あのまだ起きてねえよとか思いながら、アニメ見てんだよとか思いながら、ごめんなさい、クズです。試合組めました。お、すごいじゃん。からのね、からのね、合宿のタケちゃん、すごい。東京の古豪猫間高校。猫間高校かわいいな。あらら、猫まんまじゃねえか、まんまじゃねえか。何が通称だ よ、まんまじゃねえか。前の監督同士のライバルでよく遠征に行ってたんだと。おお、そうそう、名勝負猫対カラス。今それをイメージした。ゴミ捨て場の決戦、それは知らんけど、でも猫とカラスはイメージできた。ゴミ捨て場の決戦って、なんかしょぼそう。詳しいことは後で話すけど、猫間っていう公敵種の存在を聞いて、どうしても因縁の再戦をやりたかったんだ。いい先生だね。相手が猫間高校となれば、きっと彼も動くはず。ああ、因縁からのな、ははは。せっかくの練習試合、面白いね。無駄にしないように気合い入れんぞ。おじいちゃんの代の話なのか、彼の代で何かあったのかっていうところだよね。まあ彼の代だろう。ケチョンケチョンにしてやるんだぜ。シティーボーイって、シティーボーイ、これもねあるんすよ。これも本当にあるんすよ。俺愛知県の豊橋出身なんですけど、勝手なイメージでなんかあの東京の人は運動できねえみたいなアホな考え持ってるさ。いやいやいや、お前どんだけ田舎で違う運動量なんだよみたいなさ。だからその電車があるないっていう感覚なのよ。そこが多分基礎なんだけど、田舎はその電車で学校、まあ人によるさ。俺は別に電車に乗って学校行かなかったから、わかるでしょ。でだから東京の人たちはみんな電車で行くんだみたいな考えがあって、だから体力ねえみたいな感じで勝手に考えてるのよ。蓋を開けてみろ、お前それだけでバカみたいにね差がつくわけねえだろっていうさ、なんかあるんだよね。多分ね、そういう人結構いるんじゃない。田舎者はね、多分都会の人をそういう風にね、あの体力ねえんじゃねえかみたいな、多分勝手に思ってると思うよ。バカだな。それで思い出したわ。体力の問題で、なんか俺途中から原付乗るようになったのよ。原付乗るようになって、不安になってさ、ああとか思って、原付乗るってことは、今まで俺チャリとかね、乗ってたから、これ体力、俺減ってんじゃねえとか思い出してさ、なんかね、田舎の人こういうの考えるんじゃない、知らんけど、どうですか田舎出身の人、ちょっとコメント欄で教えてください。すみません。俺、練習試合出ません。なんでだよ、西野よ。何言ってんだよ。翔陽はいいやつだし、他の一年も、くせ者揃いだけど、面白そうなやつばっかで。くせ
セモノばっかだな。これからこのチームはなんかこうツッキー影山は特にやっていくんだと思います。おでお前は練習したい。でいいよやれよ。けど俺も試合に出てこのチームで勝ったら朝日さんいなくても勝てるって証明になるみたいで嫌です。やっぱ好きなんだな。今まで一緒に戦ってきたのに。はあ。わがまま言ってすみません。わかった。でも合宿には出てくれよ。おおいいね。うまい。うまいよ。これうまいよ。わあほら。こんなレンチャンでかまされて合宿まで行ったらお前それは動いちゃうよ気持ち。うまいわ部長な。うまいわ本当に最初からうまいわ。戻ってくれば菅原さんも西野屋さんもいろいろうまくいくのかな。知らね。朝日さんのこと人一倍責任を感じる性格だって言ってたけど菅原さんもそんな感じしね。どっちも自分に責任感じてんだろ、一人で勝てるわけないのにな。おお。お前がそれ言う。ありがとうございます。お前の名言。おおで止まった俺。おおおお。キブもトスもスパイクも全部俺一人でやれればいい。こいつそいつ煽るような。うぜえ。ああまだ言ってる。いやおもろいわおもろいわおもろいわマジでおもろいわ。こっち側は漏れなく味方のはずなのに。おお。こっち側がギスギスしてんの嫌だな。ああいいっすねいいっすね。はいはい素晴らしい素晴らしい。なんか本当にいいね影山くん。ちょっと良いアホさが出てきたな。お前言うって言った。気持ちは嬉しいんだけど。ナイス攻め。なんで一緒に練習したこともない俺が気になるの。おお。朝日さんが戻ってこないと2、3年生が元気ないから。うわ声でけえよ。はい。面白いなお前ら。けど悪い。俺はね高いブロック目の前にして、それを打ち抜くイメージみたいなのが、全然見えなくなっちゃったんだよ。イマジネーションやイマジネーション。オープニングイマジネーションそこだろ。違うけど。それにビビって自滅する自分が頭の中をよぎるんだ。できるイメージや。一年のチビにこんなこと言われたら生意気って思うかもですけど。前提としてね。何？あ素敵素敵素敵。それわかります、俺背が低くて技術もないからブロックに捕まってばっかで、でも今はこいつのトスがあるからどんな高いブロックでもかわせます。おお。ブロックが目の前からいなくなってネットの向こう側がバーッと見えるんです。おおあの試合だな。景色ちょっとわかる、そんで一番高いとこでボールが手に当たってボールの重さがこう手にずしっとくる感じ、いいね大好きです。それもよく知ってる、俺朝日さん羨ましいです。そのイメージを壊されたわけが。一人でブロックをぶち抜くタッパもパワーもないけど、朝日さんにはそれがある。今までたくさんブロックされたかもしれないけど、それよりもっといっぱいのスパイク決めてきたんですよね。だからみんな朝日さんをエースって呼ぶんだ。ナイスナイスナイス。天然でだからクソだな本当に。誰か呼びに来るわ、チャイム鳴るわ、タイミング考えろやチャイムの。本当に早いんだよね休憩時間ね。10分って30分くれや。一人で勝てないの。授業10分にしてくれ。校庭には6人いるんだから。おい俺もそれ分かったのついこの間なんで。いいねいいね。失礼します。この二人マジで大事なことしっかり言い残してんな。ナイスだよ。どうすんのよ朝日さん。戻るしかないよ。ほらおなんか俺の学校ではこういう風にボタン全部開けているとヤンキーだった。閉めないといけないから行くぞ。なんかあったよね。第1ボタン外すと喧嘩上等、2個目外すと彼女募集中、3個目外すとバカみたいな。知らねえけど全部外してると何でしょうね。無敵モードかな。手にずしっとくる感じ大好きです。おあとボタンの裏に喧嘩上等とかあるんだよ、そういう4文字みたいな。よく知ってる。やれよ戻れよ。戻っちゃいなよ戻っちゃいなよ。はいということでね、今回こんな感じでございます。いやめちゃくちゃいいですね。なんかちょっと新たな2人がこううーってなってるような回ですね。まあどっちもどっちでいい人だなっていうのはもう前面に出てるなっていう。なんなんだろうなこの作品。いい人ばっかやな。敵ですらいい人ばっかやな。もうそれだけで進んでほしいな。ツッキーもなんだかんだまあまだトゲはあるけど、でもなんかこうこの時点でもちょっとずつね外れていってるというか、まあ8話なんでもうツッキーほぼ出てきてねえけどね、あのどういう風になっていくのかちゃんすごい楽しみな感じでございますね。なんか学校のこととかいろいろと思い出せて楽しいね。なんかいろんなことを思い出すんだけどね。この顔で言うのもなんだけど、俺思い出してる学校の定義は日本だから日本にいたからね。はい、なんかそういう風に思い出したりしますけどね。皆さんの学校での思い出とかぜひともコメント欄に書いてくれたらなと思います。ということで最後になります。グッドボタン、チャンネル登録ボタンよろしくお願いします。また次回お会いしましょう。 See you next time!